ということで、2023年のバトルが、ただいまからスタートしました。はい、そうですね。熱海、で合流しまして、はい、今日は今からどちらに、はい、これが町田、ゴールドジムですね、はい、ゴールドジム町田でリニューアルしまして2フォロワーになりまして、あ、そうなんですね。床面積もすごく広くなって、そこで、吉岡正輝選手、はい、はい、70キロ級クラス別出て、優勝して勢いつけたかったんですけど、なんとそこに立ちはだかったのが末雅弘選手で、末さん結構すごい絞ってきて、8月の頭に静岡でゲストされたんですけど、その時にすでに日本選手権の体重、去年の日本選手権の体重よりも、下回って仕上がってるっていうこと、なんか1ヶ月、2ヶ月以上ですね、仕上がって、そこから維持しながら調整していくっていう形でっていうことで、クラス別も70キロ級で対決だったんですけど、そこで、吉岡選手残念ながら敗れてしまったんですけど、だからそれがかえってこう、なんていうんだろうな、いい刺激になって日本選手権に向けて、1ヶ月6週間ですか、あるので、気合を入れて調整をされてるんではないかということで、 X ラインはね、もうすごいもの持ってるんで、絞りの部分でやっぱりなんていうの、厳しい絞りっていうか、パリッとした感が出たらもう結構注目されるところなので、はい、今これ見えてるのは見えなかったですね、海が見えるのはいわゆる、相模湾ですね。熱海駅横を通過しました。まもなく桂町を右方向です。トンネルを抜けるとそこは病院だった国際医療病院次第海が見えない見えないですね。見えるかと思いきや、ここは国際医療福祉大学熱海病院で、結構セミナーとかやると、たまにセミナー伺ったりすることあるんですけど、ここは僕は かかってはいないです。これは、まあ、ここは今熱海出発ですけども、はい、ここから、町田まではどれぐらいの距離なんでしょうか。今僕のこれで見ると1時間ちょっとなんですけど、途中混んだりするところがあるので、一応余裕を持って11時のお約束なんで10時半には入りたいんで、はい、今9時3分ですけど、このぐらいの時間でとかないと、まあ、途中なんか車なんでね、何があるかは分からないんで、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。新しいルートに切り替えます。はい、よろしくお願いします。もうでもだいぶ何回、もう3 4回5回目ぐらいですね。ポージングのも入れたらかなり、ポージングの入れたら多分もう4回目になるのかな。はい、慣れてます。いや、慣れてはないですね。慣れてはないです。はい、全然緊張します。だってご自身の YouTube とかもまあ歩きますけど、やっぱ違いますよ。あ、そうです。なんて言うんだろう、本気、お前言い方良くないけど本気度が違う。変なおじさんでした。変なおじさん。鈴さんから見てですね、このモリモリした感じの、はい、吉岡選手どうですか。はい、ね、すごくやっぱりね、筋肉一つ一つのこう、なんかメリハリっていうか、大きさが
すごいんで、こういうあのあれなの、こういうとあれだけど、パリパリ感がこれで出たら、怖いものなし。パリパリ感ですね。パリパリ感。だから自分でも多分ご自身でも一番気がついてると思いますけど、パリパリではないんだけれど、こういうのって一番ステージに上がった時に弾いてみた時にものすごいやっぱでかく見える。で、あの会場でライトが当たって見た時にはものすごいセパレーションのことが深く見える。やっぱだからステージ映えする。ジムで見た時はものすごいなんかちょっと甘いんじゃないかなと思うけど、これステージでパンプアップした後に出てポーズ取るとものすごい映える。でこれであとだからいわゆる英語で言うとスライスの感じ、はいはい、シャカシャカシャカっていう。本当だったら大会に一番前だったら肩の今トレーニングしたら肩もっとシャカシャカして、はいはい、繊維が出るようになっててもいいんですけど、でこうあのステージに上がって弾いてみた場合はものすごいデカく見えるんです。その辺はだからあとはどうなんだろう、水とかのもあるけど体質、若い性もあるんです。今いくつでしたっけ？はい、でなんかあんまりこうねカチカチな感じにならない、ね、そうですね、教えてもならないですね。ないで、これはこれでもうある程度体質っていうので、はい、あのこれ以上だから絞っちゃってちっちゃくなっちゃうと迫力がなくなっちゃうんで、はい、難しいところですけど難しい、はい、今回は世界の3つ岡部光さんに撮影させて、いただいておりますけども、はい、どうですか？もう緊張しますね。やっぱり3回目4回目、まあ個人的なのは3回目になるんですけど、やっぱ緊張します。めちゃめちゃ緊張するだそうです。それはどういうところ、なんかまあ世界にこう審査ちゃうからってこと？いや、なんだろうな、水谷さんにやっぱ撮ってもらってるっていうのが緊張するのかもしれない。楽しんでやっていただきたい。いや、楽しいです、楽しいです。もちろん楽しいですけど、これなんかこうこの時期かっていう感覚もやっぱありますし、はい、やっぱなんかある意味一つのなんかモチベーションにはなってる。ありがとうございます。はい、はい、あのこういう時期に撮影させていただいて、もちろんね、はい、例えばボード選手みたいにあのもう緊張も何もあの気が散るから来るなって。そうなんですか？そうです。だから撮影できない方もいるので、あのさせていただけるのはもう非常にありがたいですし、ボードの撮影は全然もうちょっと早い段階でとかあるんですか？もううんと早い段階でやるか、もうモードに入っちゃうともう誰も来てくれない。なるほど。はい、あの付き合いの長いあの監督でも、へえ、まあ、でもボードさんらしいというか、まあそう、はい、まあ、だからあの集中したいから来ないでくださいっていう方ももちろんいらっしゃるので、もちろん選手の気持ち優先してやらせてください。そうだ、僕とかちょっとテンション上がる方ですか？ああ、どっちかというと。そう言っていただけるとあの嬉しいです。なんか変な話、やっぱいつもより頑張んなきゃいけないっていうなんかやっぱある程度見せ所を見せなきゃみたいなところがあるんで、はい、やっぱ減量末期でいつもあのきついってなってるところを粘れるんで、やっぱ僕も嬉しいです。ありがとうございます。怪我しない範囲で頑張って。はい、はい、ただいま吉岡選手、はい、撮影が無事終了しました。はい、まあ、約2週間前の吉岡選手ですけども、はい、巨匠から見て今日はどんなように見えたでしょうか？やっぱなんか大きさがこう一個一個のパーツの大きさがすごいですよね。でなんかあの今回はかなり絞ってっていうことで、体重的には67キロを切るぐらいの体重だって言ってましたけど、67キロにはとてもじゃない見えないですね。なんかで大きな感じに見えます。まあ、逆に言うとあの絞り切れてるっていう感じではないですよね。だからその辺がだから本人もおっしゃってましたけど、その辺がだからまあ調整の難しいところで、吉岡選手ってあのいわゆるタイプとしてなんかこうパリッとあの来ないタイプだと思うんですよね。なんかまだあのすごいいわゆるこうすごいストリエーションが出てっていうような状態の吉岡君は見たことがないので、
であとぜひ2週間あるんですけど、落とすと落とせるところまで落とすとおっしゃっていたので、ぜひあのそういう何て言うんだろう、できればまあこういう肩とかね、肩の、いわゆるストリエーションとか、あとここのところのいわゆるあの小田さんもおっしゃってましたけど、セパレーションが出たりするともっと一個一個のパーツがでかく見えるんで、ただね あの感じのあのタイプの体ってあの結構パンプアップしてステージ上がってポーズ取り始めるとすごいでかく見えるんで、だステージ映えする体だと思います。ステージ上がって見るのとジムで見るのとまた見え方が多分だいぶ違うっていうところはあると思うので、だあの難しいのはあれですよね、当日やっぱりステージ上がってもらって、上がったところを下から見てどう見えるかが一番大事なところなんで、だそういうのではあの結構ちょっと距離を置いた方がよく見えるタイプですよね。あのアウトラインで肩がもっと欲しいって言ってましたけど、今のアウトラインでももう十分に X 型、あの上がでかくてあのウエストはやっぱものすごく細いくて下重量感があるんで、これであのストリエーションとかまで出たらもうはっきり言って怖いもんなし無敵になっちゃうんで、だからもしそういうような状態に持っていけたらもうそれこそ上位6位に入るのも問題ないんじゃないかなと思いますね。あとだから最後のこの2週間どう変化するかのところが非常に注目するところだと思います。